ジャクに言っといたらバッテリー積んできてくれんじゃん。うまいな。気候は最高やね。そうやな。ちょうどいいな。天気もいいし、車さえ壊れんかったらな。ほんまに。夕日がめっちゃ綺麗で、夕日がさっき小雨降ってたとは思われへん。何歩ぐらい？ちょうど長いねこれ。いや、ですって。すごいな。ちょっと高すぎるのか。もうあとは好みや。もう腹も減ってんのにさ、気持ちよくて何にもやる気が起きひん。お、飲むで俺。おう。あ、ちょっと待って、一杯目だけ。え、乾杯しようか。お。じゃあ後でクラフトビールあるからそれでもええかな。それにしようか。うん。俺は飲み気より食い気やから。ああ。はい。こんなんや。うん。全牛粉のパスあ、こんな色なの。タ。小麦のさ、うん。殻まで入ってる。じゃあ後で一口ちょうだいよ。どうしたらいい？そうなの。もう暗なってきたな。うん。まあだって着いたんが4時ぐらいか。おもろかったけどな。あんまり普段じゃありえへんやつばっかり。うん。けどバッテリーでよかったな。あれエンジンいってたらもうほんまレッカー引っ張って
で俺車取ってこなあかんかったよ。でもあれハンモックやと散らかるな。それはお前のさじ加減や。俺だって散らかってないで。いつもテントの中にさ、入れてごまかしてるやつ。ああ、それが全部むき出しになってる。ちょっと全粒粉パスタっていい？お、味なんなこれ。ボンゴレ、あ、ええな。ボンゴレはええな。なんか後でそのままおでんに入れてもいけそうなやつにして。ああ。あ、ヘルシ自在できるよ。できへんな。あ、マジでやるわ。めっちゃヘルシー。おばや。ほんまにもう暗なってきたんや。美味しい着火剤使おう。え？美味しい着火剤。美味しいわ。美味しい。いいよ。ポテチとか最高にあかんやつや。アホか。カロリーやな。よくも悪くも不便やな。そうか。だからお前買う時いらん言うたんか。そうそう。嫌いなんかなと思ってサワークリーム味が。サワークリーム味も嫌いだよ。ほん。早いな。お、もうどんどんいくで。美味しい着火剤めっちゃ便利。うまいな。うん。おお。かかってんで。串を切ってしまう。これでも新しいやつやで。何が？いやなんかクラフトビールいっぱい種類作って。あ、そうなの。新米新爆酒。うい。うまいな。うん、なんかあっさりしてるから。女性向けやな。おっさんには気づいた。おおっさんやからな俺ら。喉がさ、ドライになれてるから。ああ、スルスル飲んでまうやろ。
もう半分ないわ。ニューギアバーナーすごいなよし工夫しようやキーボードのほこり飛ばすやああなるほどなやっぱ IQ 高いよつ。そう。なこれ使えるわ思ったやろあそう。俺寄ってからさ、うん息吹くのしんどいねんもう。だから超えんね鹿児島県産なんかスパイスついてるわ。うん脇バッグ水筒を入れたことを思い出した。ああこっちにあったんやじゃあ大手もうたステーキごちそうなるわ厚切りステーキもうええかもな。なんか鉄板がぬくもっとるから余熱で見て垂れた油がすげえ。な牛油じゃあ食うで厚切りやからカットも厚切りにするあーやっぱ鉄板うまいこと焼けるわベストやうわやばいとろけるわ一番に好純正で味わいたいなこのだってステーキ1枚で立ち飲み屋飲みいけるからねうまっ1年ぶりに薪ストに点火するわ点火いうかもう使い方覚えてる？入れるだけやよいしょいやその辺はあんま分からんけど
なんせこう中で燃えてくれたら暖が取れるから。ちょっと薪折れるまで開けとくわ。よしちゃうちっちゃいよし出たけど。まいたけがかわいそうなことになってんね。だし使ってガスめっちゃ減ってるやろ。餅金めっちゃでかなってるし。うまい。うまい。大根食いたい。大根うまかったわ。白滝食った？そこの方のやつが味しゅんどるやろ。お前やだしもう半分ぐらいしかあれん。頭全然からしか。うん。うまい。大吟醸か。大吟醸とこで。贅沢や。な。まあ俺にはあんまり分からない。もうこういうさ箱にやられんのよね。うわ。かっこいい。ほら。見てない。ん？めっちゃかっこよくない？かっこいい。締め張りつ。おちょこ持ってきたらよかったわ。パンペよりパンタが好きみたいな。それは分からん。ええな。こんなに飲むの？いやそんなぎょうさん入れてへんで。あもうな、すごい香りがぷわってくる。そううん。だってパンの上に置いて折れてから入れ直すねし。アナログ感もいいや。カモン。うわカモやんな。白鳥や。わあ綺麗な。
こあんまりオイル含んでないな。うんオイルの少ないとこやった。ああ、買っとると。うん。あの時道の駅で買ったやつやでまだ。俺お前にもらったやつもったいなくてちょっと置いてる。あれ一生分あったやん。一生分言っててさ、もうないからな。ああ、そうなの。うん。昔長元かあったな。昔長元かおったな。ああ、あったな。水使いたい。え水使いたい。せっかくやしな。けどやっぱうまいよな、これでやると。ああ、ええ匂いするわ。できたで。できた。あんまりよくは。そろそろやねんな。お前のご飯食べんの早いな。そう。もうちょいやねんな。微妙なとこやな。俺まだまだ。ほんまやな。ぐつぐつ。水入れすぎちゃう。遠いんじゃん、火が。まあ、火も遠い。あ、もう蒸らすわ。はい、されてるな。煙にな。料理するの邪魔でした。そうやね。目がコンタクトしてないからほんま。
あ目痛い。ああひっくりかな。あれ納豆あるし。黒豆小粒納豆食ってみるわ。初めてやこんなん。わさびで食うって珍しいな。そうなんや。うん、いや普通からしい。よし、朝定食できたわ。あ、米めっちゃいい状態やわ。うん。ちょい柔らかいかな。朝の味噌汁ってなんでこんなうまいんやろな。すげえ黒豆納豆。黒いな。うん。さっきの俺の毒味とえら変わらない。あ、美味しいわ。美味しい。うん。あ、わさびっていうの分かるわ。これはからしじゃないわ。うん？カタカタのかぶと焼き。知らんの？なんかでも縁起良さそうやけど。なんか垣内でみたいな。あ、結構硬いな。うん。平種やから柔らかいかと。外出しといた方がよかったな。え？外出しといた方がよかったわ。外出してたよ。あ、出してた。う多分涼しいからな。中が黒っぽい。あ、これあれか、言ってたやつやな。ん。うん。黒い柿。木の上で。柿自体をなんか食うタイミングがそんなないからさ。ないな。なんかキャンプってデザート食うのって初めてじゃん。あそのフルーツ。パイナッあほんまや、大事なの忘れてたわ。そうやな。でもバナナとかなんかそんなん買ったことありそうでないか。ないな。パイナップルはうまかったな。パイナップルうまかったな。俺あれのせいで言ったっけ、なんか家でもさ、うん一回パイナップル買ってさ、ベランダに置いて熟成した。熟成したけどやっぱあれほど美味しくなかったわ。あれはでもさ、キャンプ効果じゃなくて普通にうまかったよな。普通にうまかった